私の父はすごい厳しい性格です。Itu ada di sana. 私の母は青いヒジャブと青い服を着てます。私の母は優しい性格です。私の一番目の弟は青い服を着てます。私の弟は明るい性格です。私の2番目の弟は白い服を着てます。私の弟は明るいです。私は暗いヒジャブとピンクの服を着てます。私は自分の性格です。週末はだいたい父は私の2人の弟を遊びに誘います。私と母は家を掃除します。何か質問がありますか？誕生日はいつですか？2009年12月30日。ありがとうございます。これで私のプレゼンテーションを終わりします。ありがとうございます。